聞こえますか？違った。こっちじゃない。こうだ。直前にいじったのがミスだった。おはようございます。おはようございます。なんか、パズルにハマっててこんな感じで遊んでます。すげえ聞こえる。どういうこと？うるさい？ちょっと待って、声大丈夫？顔大丈夫か？顔じゃない。声大丈夫？なんかさ、大丈夫かな？大丈夫そう。あ、あ、あ、おはようございます。うるさくない？よかった。ありがとうございます。まあ、いつもね、結構、なんていうの、バストアップっていうのあれでやってるんだけど、今日は、ちょっと全身的なね、感じで、見せようかなと思ってます。で、グブタさん、チワス。ヌーさん、そう、さっき配信お疲れ様でした。途中からちょっとね、準備してたんで、あまり見れなかったんだけど。やめろルカちゃんめ。おはようございます。そこも話するんでね。そう、今日土曜日のこの配信は特にね、告知とかはちょっと朝かなで、させていただいたんだけど、全体的に何言ってんだ？特にね、ツイッターとかでも何を言ってもいないんだけどね。本当はね、なんかこう、ニコニコ動画みたく、登録者だけの限定公開みたいな感じでいいなと思ってたの。っていうのも、言い訳っぽいんだけどなんか、その朝から要につながるんだけど、朝かなのね、を配信するにあたって、いろいろとね、台本もそうだったんだけど、それ以外にも、例えば、なんていうのかな、こういうのやってみたいなとか、あとはね、すごいダサい題名タイトルのものを作ってみたりとかね。もう本当にね、恥ずかしい限りなんですけれども。そういうのをね、ちょっと垂れ流そうかなと思ってるので、だから、なんだろうな、企画的なことを、なんか私は思いついたことをね、できるできないは別として、なんかこういうのやりたいなと思ったことを、ただここで喋ってくっていう内容です。なので、ある意味黒歴史を、ぶちまけていくみたいな、そんな感じかなです。自己紹介をくれました。バーチャル美少女ジュニクボイちゃんおじさんのかなめです。よろしくお願いします。普段はね、平日の朝5時半から配信をやってるんですけれども、今日は、なんていうのかな。ちょっと突発的なね、配信をちょっとしてみようかなと思って。で、今後これが、一応ね、サムネのところとか、この左下のところにも書いてあるんだけど、一応この数字1って書いてあるんだよね。シャープ1っていいのかながついてるので、もしかしたらシリーズ化して毎週土曜日とか、もしくは土日とかっていう感じで、やろうかなと思ってるんで、ゆるい感じで、これは見ていっていただけたら嬉しいです。はい。じゃあ、かなめさんよ。どういうことどうも、かなめさんです。はい。でね、さっきちょっともう、ルカちゃんが言っちゃったんだけど、朝かなのね、前身じゃないの。やってないもんな。朝かなをやるにあたって、題名私本当にネーミングセンスなくて、なんなら朝かける要自体の題名も、どうなんだっていう感じなんだけど、なんだろう、自分の配信のタイトルに自分の名前を入れてるあたり、ちょっと恥ずかしいんだよね、実はね。もうなんか、思いつかなくて。でね、なんとかね、朝かける要って感じで、落ち着いたんだけど、その前がね、あって、これはね、よいしょ、こんな感じでいいかな？
これまあ本当はね、今日の題名もこっちにしようと思ったんだけど、あまりにも恥ずかしかったんで、ちょっとね、消したんですよ。で、朝雑談とかっていうね、この左下に書いてあるやつをサムネにしました。はい。これちょっとちっちゃくしておいておきましょうね。供養したいからね。はい。あ、ザンさんおはようございます。いらっしゃいませ。そう、朝からもうネーミングセンスよ、みたいな。恥ずかしい。本当にさ、題名とかそういうタイトルとかもさ、ほんと決めるのも苦手で、で、なんならさ、この配信のさ、タイトルも朝とかって書いてあるしさ。そう。で、私自身のこの要って名前も、一応ね、いっぱい考えて、まあ野球が好きで、まあキャッチャーが好きだったんで、まあ守備の要っていうことで要みたいなね、感じにしたんだけど、もう本当にね、いろいろ悩んで、多分名前をね、考えるので、どんぐらい ?1 ヶ月ぐらい考えたかなわかんないけど。本当にどうしようみたいな。で、その時は、今とは違う会社だったんだけど、ほんとね、なんていうのかな。まあ、電車通勤だったんだよね。で、電車通勤で、2時間ぐらい電車に揺られてたわけですよ。で、その間ずっと、名前どうしようかな。まあでも野球関連だよなとかね。まあいろいろあったんだよね。で、名字もね、まあ、どっかの朝かなで言ったかもしれないんだけど、ね、よぎかなめか、扇かなめか、みたいな、とか、いろいろ候補があったんだよね。まあ、理由もそれぞれあって、よぎかなめって、ヤンキースが好きだったんで、私で、ヤンキースの、伝説的なキャッチャーでヨギベラっていう人がいて、で、その人のヨギってちょっと名字っぽいなと思って、ヨギベラがヨギかなめとかね。で、まあ、キャッチャー扇の要って言うから、まあ、扇要とかね。いろいろ考えたんだけど、扇要はアニメのキャラでいるらしいし、で、まあ、ヨギテみたいな、なんかなと思って。うん。で、なんか、結局、悩みに悩んだ末、要となりました。なくしました、名字を。一回ね、なんだっけな、名字なんかないかなって言った時に、朝の要ってどうみたいな話があって、ええやんけみたいなね。ちょっと思ったんだけど、いつかさんおはようございます。そう、下半身。うん、もともとあったんだけどね。まあ、いつもそのバストアップって感じのやつでやってたんだけど、まあ、どうせだからね、まあ、ちょっと全身と言いますか。まあ、こちらも見ていただきたいなと思って。まあ、いつもと違う感じを出したかった結果がこれですね。そう。なんならね、こうやって遊びたいぐらい。パズルの中が動いてる感じってすごく面白いと思いませんっていうまあこれはね、そういう私がなんか思いついたことをただやっていくので、でね、まあ、いろいろと喋ってもあれなんだけど、で、その中の一つで、その OBS をいじっていく中で、私ね、まず名前の話いこうか。まあ名前はね、結局いろいろ悩んだ末、その名前だけになった、名字はなくなったという感じですね。でね、今更だけど名字あった方が良かったなっていうのめっちゃあります。本当に。なんかね、同じ事務所にさ、要さんがいるんだよね。漢字の要さんね。もう、びっくりするよね。貴重な要氏の下半身。まあそうだよね。あんまりでもさ、その VTuber さん、そんな全身って、それこそ 3D とかじゃないと、あんまり出なかったりするじゃないだからまあ、一つのあれかなとは思って、ます。はい。んで、まあね、いろいろやりたいこと、例えばね、一応、ピアノっていうのはなかったんだけど、私、なんか、こう、ニコニコ動画が好きで、よく見てて、よく歌ってみたとか、なんか、なんとかしてみた系とかよく見てたんだけど、まあ、それで、なんかね、私はやってみた的なね、のがなんか、
なんだろうな、朝かなでのやることリストみたいなのがあったんだよね。その私のメモ帳にね。でね、それでやってみたみたいなやつがあって、で、なんか、金曜日は、なんかこう、なんかに挑戦して、土日でやって、まあ、土日、月、火、水、木、1週間か。1週間ぐらいで、まあ、こういうことをやりましたよっていうのをね、なんか挑戦するっていう企画があって、ただ、1週間で、そんな、なんか、初めてやることをどうすんだみたいなね。しかもなんか毎回違うことをやるってなったら、それどうすんのみたいな。もう思いついたことをとりあえず書いてたから、そういうのがあって、でね、そう、ほいでね、なんかね、例えば変な遊びを考えてみたりとかして、とりあえずちょっとパズル今見づらいんで、見づらいんで、消しますね。でね、じゃん。はい。これでね、こうやってね、これね、さっき言いそうになった、OBS をこうやっていじってる間に、OBS とかなんかいろいろいじってる間に、なんかちょっと思いついたというか、面白いんかなみたいなのはあるんだけど、例えば、これでね、だるまさんが転んだをするわけですよ。だるまさんが転んだって、こうやって顔出すのね。ね。ほいでね。ほいで、そのタイミングでコメントをね、もしした人がいたら、その人はアウトみたいな。アウトってなんだよって思わない。そう。しかもそんなね、そもそもコメントが来る前提の話をしてて、こいつ大丈夫かと思って、私自身。これコメント来なかったら終わりじゃないかみたいな。もうね、穴だらけのね、そういう思いつきがいっぱいあって、で、アウトってさ、アウトって何と思って、何やろうってなって、で、メモ帳に書いてあるのが、罰ゲームで、何かしてもらうみたいなね。なんか例えばそのコメントで、なんかリクエストしてもらうとか、なんかそういうのを、ね、やってもらうみたいなのを書いてあってメモで。しょうもなと思って、小学生みたいなこと考えてるのね。それが可愛い。違うんだよ。びっくりして、そう、メモね、見るとね、面白い。やってみるだるまさんが転んだ。誰もコメントしてない。だるまさん、これさ、誰かコメントして誰かが引っかかるまでずっとやり続けるって思ったらさ、もう終わり見えないみたいな。もうね、っていうね、なんかそういう、まあ、このお話というか、今回の趣旨というか、は、こんな感じで、まあ私がね、思いついて、結局やらなかったことを、まあ実際にやってみたり、実際にやってみたり、あとはなんかそう、結局できないからこういう案があったんだよみたいなのを晒すと言いますか。まあ、黒歴史を解放していくというね、配信でございます。だからね、本当に限定公開にしたかったんだよね。さすがにコメントそうなんだよね。そんなん言ったら誰もコメントしないだけなんだよね。穴しかない。もうだってもしさ、それでやってたら、たまたま知らない人が、なんだ、初見です。おはようございますって入った瞬間に、私がだるまさんが転んだって言って、顔出したらその人めっちゃかわいそうだよね。ほんと。なんていう企画を考えてんだみたいな。あ、青春さんおはようございます。ありがとうございます。来てくれてありがとうございます。グビアタン、おはかなめ、ありがとうございます。おはよう。これアウトね。もうメリットないからね、これ。そう。っていうね、感じで、まあ、私の、なんていうのかな。いろいろ結構、無駄なことを考えるのが好きなんですよね。で、その、無駄に考えたことを、ここで晒したり、なんかいろいろやるという感じです。これ結構な黒歴史だよね。
でね、他にもあって、なんかやってみたいなーっていうのはあって、まあ、クイズゲームだよね。で、私が出題者になるんだけど、で、まあこういうのは結構やってると思うからやめたっていうのがあるんだよね。まあ、クイズで私が、まあ、最後に出すんだ。その、配信の最後にね、クイズをパッて出して、で、あのまあ、コメントとかで、答えを言ってもらうと。それどうすんだろうね。ほんと。まあ、そういうのって結構あったりするし、あんまりね、あれかなと思って、なんかそれをやったら、最後まで見てもらえるかなみたいな変な下心を持ってしまった自分がすごい恥ずかしくてやめた。し、なんかみんなそういうのはなんだ、そんなのはみんなやりそうでやってないってことは、多分そんな刺さらないもんなんだろうなとかね。結構なんかそんなことを考えてボツにしたりとかしてましたね。はい。ちょっと待ってね。はい。で、他には、まあ、歌ってみたもあったんだよね。朝5時半に歌ってどうすんだって思って。マイクが調子悪い。まあ、ピアノ買った時に、ピアノを始めた時にちょっとだけお話ししたんだけど、まあ、自分で弾きながら弾き語り的なやつをやってみたいなっていうのがあって、でも、本当はね、もっとすごい、妄想があって、例えばというかね、よくライブとかでもないかな。なんか、エド・シーランさんがやってたりとかしてたんだけど、最近だとね、なんだ、音を重ねていくやつ。なんか、例えば、ドラムとかを自分で打って、打ち込んで、それを、リピートさせて、で、その間に、自分の声ちょっと入れて、で、それをコピーじゃないな、それも入れて、で、オリジナルの曲みたいな、そもそも曲作れねえしみたいなね。ほんと。やりたいことはね、いろいろあったりするんだけど、あんまりね、できないっていうね。自分の技術が追いつかないっていう悲しみ。そう。難易度高そうだよね。だってそれって、ね、ドラムもできて、バックコーラスもできてみたいなね。マルチなあれが求められるでしょう。難しいよね。まあでも将来はっていうので、まあ勉強するのはありだと思うしね。まあそういうのはなんか、すぐできないことも結構あるよね。うん。っていう感じです。なのでね。でね、そう、このメモほんと恥ずかしいんだよね。一応ね、流れが書いてあって、でね、その題名が朝か、朝から要っていうね。ほんと、恥ずかしいわ、これ。あ、亀さんおはようございます。いらっしゃいませ。ほんとね。これすごい恥ずかしいの読みますね。月曜日、火曜日、水曜日、木曜日、金曜日、それぞれで、いつもね、私も、なんだろうな、なんていうのかな、朝5時半に始めて、で、今日は何曜日で、みたいな話してたんだけど、だんだんね、まあなんか、ふわっとした感じの挨拶から始まって、だいたい5分ぐらいなんだよね、それが。で、なんだけど、なんかこっちにはちょっと台本みたいなのがあって、まあ、曜日ごとに、まあそういう、例えば月曜日だったら、これ恥ずかしいな。何言ってんの待って、このメモマジで恥ずかしいな。ちょっとやってみます。おはようございます。魚始まります。本日は丸月×日三角曜日。
まあ月曜日としましょう。月曜日は憂鬱かもしれないけど、でも外に出ることで世界は広がっていくと思います。楽しんでいこう。何言ってんだろうね、これね。ほんと。誰が引きこもりだよ。ね。すごいなあ、ほんと。こんな妄想をさ、メモに残してるっていうのがさ、ほんと恥ずかしいよね。まあこれはね、供養みたいな感じだからね。ほんとこんな感じでね、その毎週、私の妄想とかね、それをひたすらね、垂れ流すというね。だからね、本当にね、限定公開にしたい。はい。で、まあね、天気とかなんか気温のお話って言ってたんだっていうのも入ってて、ここの中のメモにね。だけど、天気も気温も、例えば、その地域によって全然違ったりするじゃない。ね。それをさ、言った時点でちょっと見バレというかさ、あれの可能性もあるわけだし、なんか、アホだよね。ね。で、まあ、あと、今日は何の日っていうのはもちろんあって、で、なんかね、これはね、最初からこれは考えてて、まあ、これはボツにならなかったやつなんだけど、まあ、今日は何の日って言って、いつもなんか最初の頃か、最近はあんまり言ってないんだけど、最初の頃言ってたのは、まあ、よく1分間スピーチっていうのがその会社であったんだね。で、まあ、そのネタっていうのがよくね、こうやって、今日は何の日っていう記念日とかから撮ってたりとか、まあ、有名なお話とかから撮ってたりとか、まあ、そういうの見るのがもともと好きだったのもあって、で、そういうのを1分でまとめるみたいなね、そういうのをやろうと思ってたの。なんだけど、1分で終わってしまったら、尺がないんですよ。尺が持たない。いや、他のことやれよって思うかもしれないんですけども、1分で終わってしまったらちょっとねっていう感じであったので、まあなので、逆にこう私がこういうことがあるんですよみたいなの情報を伝えて、でそれがまあ、皆さんが例えばそういう1分間スピーチじゃないけど、その友達とかね、の話題の一つになったら嬉しいなと思って、そういう意味でちょっとやってました。はい。で、でね、そのさっき言った、うんと、偉そうだね、憂鬱かもしれないけどとかって言ってたね。あれをからね、何の日とかっていうので、まあ、10分から15分。今実際そうなってはいるんだけど、このメモ見る限り、すごい薄いんだよね。薄すぎて、もうちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、今さ、グブタさん、なんてものをツイートしてしまったんですか。ちょっと辛いな。恥ずかしいな。黒歴史が。はい。でね、まあ、他にもあったのが、これね、火曜日にやろうと思ってたのが、ウィキペディアで得た知識を、まあ、皆さんに語るみたいなね。本当ウィキペディアばっか見てたんでもう、で、まあ、それを語っていくっていう、まあ、話題で、まあ、フリートークみたいなもん。一つのそのトークテーマをもとに、お話しするみたいなね。ただ、語るのにもね、知識が必要で、そのウィキペディアの内容だけを伝えるんじゃ、やっぱつまらないじゃないですか。だから、そう考えると、ウィキペディアで見た知識を、なんていうのかな。ウィキペディアで見た知識をこう、自分の言葉に変えてお話しする練習みたいな、まあ、それこそフリートークだよね。なんだけど、それって多分最初全くできなくて一回チャレンジしようと思って簡単な台本みたいなの作ってみたんだけど、難しかったこれはあかんと思ってこんなん世に出せんみたいなね。で、しかも結構
主観が結構入っちゃうから、私はこう思うみたいなのが出ちゃうからね、正しい情報とかじゃないのかなとか思っちゃって、そうすると、あかんなって。適当なこと言ってしまうな、みたいなね。普段から私の主観で結構いろいろ喋ってはいるんだけど、ね。で、水曜日がね、それこそお絵描きとか歌とかをね、やろうと思ってたみたいです、私は。以前の私は。ほんとね、何をやろうとしてんだろうね。お絵描きはね、絵とかね、もともと興味はあって、で、ちょっと描いてみたりっていうのはしてみたことがあって、ちょうどこっちのパソコン、今スペックの低い昔のパソコンを使ってるんだけど、で、それをね、中で練習みたいのがあるんだよね。これ載せるのはちょっとやだな。どうしようかな。やめときましょう。そのうちね、土曜日とかこの時に載せるかもしれないですね。そうでね、実は歌ってみたってわけじゃないんだけど、応援歌をね、よくツイッターでちょっと歌ってたりはしたんだよね。で、応援歌をよく歌ってて、かっ飛ばせなんかみたいな、すげえ音痴今。かっ飛ばせなんかみたいなね、そんなやつをね、やってたんですよ。絵描ける人羨ましいよね。司さんおはようございます。はじめましてかな、こっちでは。いらっしゃいませ。ありがとうございます。要かけるウィキ。要かけるウィキか。微妙だなもうさ、題名に自分の名前入れてるのがすごいさ、最近恥ずかしいなって思う。恥ずかしいっていうかね、今は周知されてきたと思うから、別にいいんだけど、最初ね、本当に自分の名前入れるってどうなんみたいなのはありましたね。うまくね、例えば文字って、今の略して呼んでる朝かなみたいな感じであったらいいんだけど、がっつり要って入ってるからね。ほんと、恥ずかしいよね。自分の宣伝必死かみたいな。ほんと、冷静に考えるとちょっと恥ずかしくなってきた。今更もう帰れないけど、130回もやってるからね。そう。ね、絵描ける人羨ましいよね。ほんと。最初ね、私も自分の立ち絵を、自分で描こうと思ったんだ。でね、私がこの VTuber を始めたきっかけっていうのも、あるんだけど、その友達がね、女の子に応援されたいというのがあって、で、じゃあ、私、中身はおじさんですけれども、女の子に応援されたい。最初、応援されたいって言われたんだよね。これからトライアスロンちょっとやりたいから、これからね、ちょっと頑張って、それをね、応援されたいとか、帰ってきたら、お疲れ様って言ってほしいって言ってて、で、じゃあ俺言ってやるよ、みたいな言ったんですよ。そしたら、男やんけって言われて、もうそうだけど、みたいな。女の子がいいって言ったから、じゃあ見せてやんよって言って、バビ肉を始めたっていうね、いう経緯がありまして、それで、何を言おうとした私。それで、なんていうのかな。何を言おうとしたんだっけな。そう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 。なんだっけちょっと待って、ちょっと待って。やった。何の話してたっけ急にボケてきた。そうそうそう。それで絵だ。ごめん。でね、自分の絵をね、最初描いてね、見たの。で、初心者だしさ、そんなうまく描けるわけないよね。で、こんなんどうって友達に見せたわけさ。勇気を出してね。したら、そんなのに応援されたくないんだ
言われて、そんなのっつってなんてこと言うのみたいな。私の頑張りは何もなかったことになったね。で、だけど、まあでも確かに、なんていうのかな。私自身その絵にプライドを持ってたわけでもないし、自分ができると思ってなかったから、確かにこういうのは、まあ、なんだろうな、依頼の方が私はいいんだろうなっていう。もちろん自分でかけたらね、それが一番いいんだけど、まあ、自分としては、そこまで、その自分の絵っていうものにはこだわりはなかったから、依頼しようって思って、この体をね、手に入れたという経緯ですね。けどやっぱり絵描ける人って、その、例えば私この髪飾りといいますか、ここのヘアピンがあると思うんだけど、ちょっと待って、ちょっと近寄る？いいか。これで見た方が分かりやすいかな？よいしょ、こっち。ヘアピンがついてるんですよね。で、そのヘアピンとかも、例えば、その季節によってちょっと柄なんか変えてみたりとか、ね、この首輪の部分とかもね、なんかちょっと変えてみたりとか、まあそういう細かい修正がね、しやすいっていう部分で、やっぱ自分でやれたらいいよなって思うんだよね。うん。最初ね、そうそう、このヘアピンなんだけど、実は最初のラフの段階ではなくて、そう、私のこの見た目と言いますか、に関しては、友人とそれこそ話し合って、どんなんがいいかなみたいな話をしてて、で、出来上がったんだよね。だけど、結構声ごめんなさい。マイクが大丈夫かな？ちょっと待って、水飲む。そう、最初依頼したときは、なんて言ったんだったかな。すごいね、私とその友達が元気な感じがいいみたいなそんなふわっとしたところが入ってだから依頼もなんかそんなふわっとしたやつを投げちゃったんだよね、そのうさぎママにね。で、したら、すごいもう本当に想像した100倍、いや、それこそ500倍の、クオリティのものを出してもらっちゃって、大丈夫かなこれ、私これできんのと思ってこ、こんなか、こんな素晴らしいのを書いてもらって、大丈夫みたいな。その時そんな YouTuber みたいな、その VTuber としてデビューするつもりもなかったんだよね。っていうのも、そのさっき言った友達をただ応援するためだけだったから。うん。だから、絵ができて、まあ2ヶ月ぐらいは、ただ友達に応援の動画を送ってたぐらいですね。うん。で、そうそうそう。で、ラフ来た時に、すごかったんだよね。うわこんなに素晴らしいものをってなって、で、何かありますかって言われて、あ、ちょっとでも、どうせだったらなんかこの、ヘアピンとかなんかつけてもらおうかなと思って、まあ、わかりやすくというか、なんか他の VTuber さんとかもちょっと参考にいろいろ見てたんだけど、やっぱ、それで比べると私って、地味というか、シンプルなのかなシンプルな感じになっちゃってるんだよね。私はこれすごい気に入ってるんだけど、まあただ、なんかヘアピンとかそういうので、まあ後々いじれるし、いいかなと思って依頼したらつけてくれて、すごいね、もう本当ママにはね、感謝しかないよね。最初ママっていうのすごい恥ずかしくて、最近は慣れたからいいんだけど、まあそうやって呼ぶのもなんかみんな言ってるし、慣れたからいいんだけど、最初、ママっていうことにすごい恥ずかしかった。ほんと。ごめんね。コメントをすごい飛ばしちゃってた。ちょっと遡ると、HH かけ、あ、違う、その前だ。
割と名前入れてる人多いイメージ。ラジオとかかな。そう、ただ、あんまりあれなんだよね。なんだろう。文字ってちょっと入ってるぐらいな感じだったらすごいいいんだよね。で、名字とかあればそういうのも入れやすいんだよね。それで、がっつり私の名前を入れてるかな。それがなーと思って。HH かなめ。どうした？あ、そういうこと？友達のイラストレーターの人は、HH な絵から始めると長続きするよって言ってた。へえ、すごいね。なんかあんのかな？で、ちょっと30分過ぎるともう私の喉というか、声がかすれてくるな。良き笑顔。これいいよね。違った。木じゃない。木じゃない。うん。ただちょっと眉毛がね、怒ってるみたいだけど。はい。よいしょ。おいで、最初からボイチェンはね、最初はね、ボイチェンなしでやろうかなと思ったんだけど、なかなかね、うまくいかなくて、うん。で、ちょっと変えてボイチェみたいな、いう感じで、最初声使ってたのかな。私のツイッターの一番最初のところに、出てるのがあって、それは声でやってますね。で、ちょっとしてから VT4 に手を出したっていう感じかな。うん。僕は好きだよ。ありがとうございます。リア友の女の子をママと呼ぶときの気持ち。呼ぶ俺の気持ち。うん。あ、そっか。今作ってもらってるのってリアルの友達なんだっけ？それ別にママって呼ばなくていいんじゃない？それか対外的にこう、直接、そのリア友の女の子の方にはママって呼ばずになんとかちゃんで、で、こう対外的配信とかだったら何ママさんとかね、いう感じでいいんじゃないかな。ね。父の絵から絵描き始めると、執念でうまく、なんで？どういう執念？どんな？わからん。なるほどな。まあ、本当にね、私がこう VTuber を始めた時はね、多分そんなに兄弟もいなかったはず。でもその時点でもう4、5人はいたのかな。うん。かな？ね。もう今となっては何十人だっていうぐらいの大家族なんだけどね。発動が今よりちょっと声高い。そうなの。実はね、だいたいこっちぐらいの、なんだろう、喋り方ってわけじゃないんだけど、大丈夫かな、これ地声でそうで怖いんだよな、ボイチェン変えるとき。多分こっちの声なんだよね。あんまりわかんないかもしれないんだけど、こんな感じで喋ってる。たのかな、最初はこれ。すごい買いかぶってたよね。で、今はこれ。ちょっとだけなんだよね。じゃあ、絵をかじってる僕から、エチチなで入るとうまく理由を一つ。正蔵さんおはようございます。いらっしゃいませ。ありがとうございます。チャンネル登録したの最初の方のマジ？入団記者会見見たん？あれ恥ずかしいね。今、ちょっと宣伝にしてもいいよな。さっきしてたもん。大丈夫だよな。まあいいや。自己紹介動画を今改めて撮り直してますというか、台本を書いては書き直して撮っては撮り直して続けてます。ので、まあでも今月中には作りたいなとは思ってて、なので、新しい自己紹介動画をね、まあちょうど2月の10日で1年経つのかな。
YouTube 始めて。なので、それに向けて、改めての自己紹介みたいな。1年経って私はこういう人ですよみたいなのをね、やりたいなと思って。音がね、もう、青汁さん恥ずかしいな。どうしよう。ごめん。めっちゃ恥ずかしくなってきたな。あれさ、入団記者会見ほんと恥ずかしいんだよな。辛い。見返すのも辛い。H1 の方が、で入ると上手くなる理由。裸で描いた方が骨格とか人間の体の形がわかるから、描き続けたら体描くの上手くなるよね。なるほどね。へえ。もう、納得だわ。なるほどな。カシャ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 。カシャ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 。恥ずかしい。恥ずかしいよ。新しい自己紹介動画出たら消すんじゃない？あれは限定公開と言いますか。あれはもう封印しますね。はい。私の右腕とか左腕とか集めないと見れないようにしますんで。恥ずかしいなぁ。自己紹介動画って本当に何言ってんだろうっていう感じだったもんな、あれ。あれ最初ね、でもね、なんかそれも裏話的なやつというか、あれがあって、最初ナレーションというか、ナレーションじゃないな。インタビュアーみたいなのを、ちょっと高い声、さらに高い声、なんかちょっとまた声変えて、やってるんだけど、あれ最初地声でやろうとしたんだよね。でも私自分の地声嫌いすぎて、それを編集してるときに、つらってなって、これつらってなって、こっちもちょっと声変えてやろうみたいな、そんな感じでしたね。だから、自分の声を、なんだろうな。いや、ちょっと待って、青春さんめっちゃ言ってくる。つら。悲しいわ。ちょっとマジであれはもう、やばい、早く消そう。早く動画完成させよう。ね。ほんとな。あれだ。へへじゃねえわな。恥ずかしいな。本当に。でもね、なんかね、私なんだろう。喋った後にちょっと笑っちゃう癖というか、なんかそういうのがあって、なんでそこで笑ってんのみたいな感じのことがよくある。から、ちょっといつもね、気をつけなきゃなーってなってる。本当にね。あれ恥ずかしいね。本当ね、でもね、パソコン苦手すぎて、モンスターハンターワールド、パソコンでやろうとしたときに、いいパソコンを買ったはずなのに動かなくて、なんでかって思ったら、マザーボードの、オンボードっていうのかなの方に挿してたとかね。で、今そっちのパソコン今、グラボが壊れちゃって、今修理に出してるんだけど、で、前のパソコン今使ってやってるんだけど、そっちでもずっとね、オンボードに挿してやってましたね。いや、本当にね、無知は怖い。無知は怖いよ。本当に怖い。それでだってさ、パソコンが壊れてるって言おうとするんだからさ、いや、本当にね、知識は必要だよ。ね。要様かわいい。どうした急にどうしたはい。今日はね、1時間ぐらいの予定でね、こうやってるんだけど、すごいね、喉が渇くというか、普段30分で終わってるからあんまり1時間、そのゲームとかだったらね、まだこう、多少はね、いいんだけど、こうひたすら喋る感じだとね、辛いね。辛いじゃないな。なんていうんだ、喉が渇く。うん。ドジっ子なのか、いや、ドジっ子っていうより、それもただの、知らないだけだよね。本当に。
ドジっ子っていうのは知ってた上で間違えちゃうのがドジっ子だと思うんだよね。私の場合は、ただの、無知、恥知らずですね。恥知らずは違うな。うん、もうなんか、よくわかんないけど。どうしたどうした。川は。ありがとうございます。最初さ、もうそれこそ始まった時、可愛いって言われるとさ、マジかみたいな。マジかって言い方悪いね。私自身がさ、なんだろうな、可愛いキャラじゃないと思ってたの。から、うーん、なんだろうな、絵はすごい自信というかね、もちろんもう気に入って、すごい好きだったんで、あれだったんだけど、あんまり、なんだろうな、全然慣れてなくて、最近はね、なんか、まあ、このキャラクターというか、私を、そうやって言ってくれるのはすごい嬉しいなって思うようになって、で、なんかそれをね、友達に言ったら、お前もう、バーチャル生きてんな、みたいな。お前もうバーチャルにちゃんと生きてんな、って言われて、なるほどな、みたいな。ちゃんとリアルにも帰ってこいよ、みたいな。なんか言われたな。寝坊するのもドジっ子。どうなんだ。やめて。あ、でもね、一個だけなんかパクったりはした。例えばさ、パクリ、今このパソコンにない。さ、こっちの画像、この恥ずかしいサムネ出すけど、この今、裏に私いるでしょ？裏にいるっていうのもあるか。私いるんだけど、これで、ヌンラジって、さっき、最初の方に待機ってやってくれたヌンさんっていうのがいるんだよね。うなぎヌンさんって。私の推しの VTuber でもないのか今。まあ、クリエイターさんなのかななんだけど、がね、そのヌンラジパーカーっていうのができた、あったんですよね。それをね、私のママに依頼して、服をね、着させてもらって、ある意味パクったかなと思ってますね。んで、人のネタじゃないんだけど、ネタってわけじゃないんだけど、朝からもね、実は深夜に毎日配信してる可愛い子がいたんだよね。まあ、バビ肉おじさんなんだけど。毎日配信しててすげえなと思って。で、私もね、毎日やりたいなって、その時に思ったんだよね。うん。まあ、ただ、私毎日で、なんかどっか休み欲しいなとか最初思ってたの。うん。まあ、仕事もね、転職して、ちょっと経ったぐらいだったから、やっと落ち着いたかなぐらいなんだけど、まあ、ただそれでも、まだ覚えなきゃいけないこといっぱいあったし、やることもいっぱいあったから、土日はね、休みにしてて、まあ平日皆さんに、あえて私自身もね、こうなんか元気になれたらな、みたいな感じもあったので、まあ平日にしてたんだよね。そう。だから、まあ、そういう意味では、こう、毎日やるっていうのを、まあ、パクりました。わかんないけど。私なんかいろんな人のなんかそういうのを見て、いいなって思ってやりたくなっちゃうんだよね。うん。ネタな。言うてネタってほどのものじゃないよな。人がやってることを真似してるだけだな。どうしたグビアタン。かわいいか。エロが入ってんな。エロは入れなくていいんだぞ。あれさ、毎回思うんだよね。そう。最初可愛いとかっていうあれがあってさ、すごい、なんだろう。なんていうのかな。全然慣れなくて。で、その時は全然なかったんだけど、ある程度こう、やってきて、なんだ、一時的なね、話がやっぱ出てくるわけじゃない。で、それって、前なんか朝からでもちょっとだけ言ったんだけど、中身おじさんなわけじゃないですか。で、まあ、側って言っちゃったり、あれかな、私自身、こう、皆さんの前に出してる私っていうのは女の子なわけですよね。だから、うん、どうなんだろうっていうね。うん。
私、そのリアルの方であんまり、下ネタが好きじゃなくて、好きじゃない。苦手。恥ずかしいっていうのもあるし、苦手なんだよね。いまいちうまく反応ができない。かな正確には。だから、わかんないんだよね。どうしたらいいかわかんない。なので、そっち方面はちょっとね、私には無理ですね。スカートかと思ったらショートパンツなんだ。せやで。そうそう、ちょっと待って。よいしょ、よいしょ。こっち、見たことない人もいらっしゃるかなこれさ、しょぼん、言うのは全然大丈夫。ただ、その反応が多分面白くないんで、私自身、皆さんに対して、面白い回答というか、そういうのができないんだよね、きっと。だから、それがすごい申し訳ない。から、なんて言ったらいいんだろうな。すごい恥ずかしいかなそう。全然さ、照れずにさ、あれやればいい、反応したりとかすればいいと思うんだけど、もうリアルの方がそういうのがちょっと得意じゃなくて、すぐね、ダメなんだよね。っていう感じ。履いてない。履いてると思うよ、私は。入団会見。そうそうそう。これがね、阪神タイガースじゃないんで、やっぱ T になってるからね。ニューヨークヤンキースの、パチモンを上野で掴まされたっていう設定にしといてください。上野でさ、私なんだっけな、上野で、リアルな話はやめときましょう。はい。ハクさん。で、合ってるよね。ハクさんだよね。いらっしゃいいらっしゃい。ありがとう。来てくれてありがとう。私の妹ちゃんですね。リアルじゃないけど、うさぎファミリーの妹ちゃんですね。はい。ダークソウルをすごい楽しそうにやってた。途中寝ちゃったんだけどね。こんなところで脱いでないし、これさ、風邪ひくよ。すごいド直球に正論を。本当だよね。こんな寒い日にさ。でね、これさ、面白いのがさ、ユニフォームっていうのをもう決めてたんだ。でね、だから、上をね、の指定だけはしたんだよね。このユニフォームこれお願いしますって言って、で、出したのが、わかるかなアーロン・ジャッジって2メーターぐらいある選手のユニフォームをうさぎママに投げて、で、着てたのが上だけだったっていうね。多分これ下ショーパン履いてると思うんだけど、でもね、ちゃんとね、これほら、ちゃんとね、下をね、ブーツ履いてるから。見えないな、これ。見えてないな。ブーツ。ほら。怖い絵面になってんな。はい。よいしょ。という感じで、なっております。僕で隠さなきゃ。私で隠さなきゃだね。あれはすごいよね。ハクさんありがとうございます。いつもね、朝配信やってるんでね。よかったらまた見に来てくださいね。いやー、履いてるんだよ。履いてるんだよ。ちゃんと。履いてるよ。見た。本当だよね。今の絵面ひどかったね。はい。ね。そろそろ1時間経つな。早いな。今日はね、本当にまったり雑談をしながら、私のね、黒歴史的な、ある意味そういう意味では、青春さんすごいね、私のこの黒歴史をえぐってくれてすごいありがたかったかもしれない。ありがたかったもんなんか違うけど、
うん。まあでもこの趣旨にすごい合ってる感じだったかな。まあ見た。はい。どうしたグビアさん大丈夫か？大丈夫大丈夫。今日はもう終わるんで大丈夫です。黒歴史。まあね、私その朝の配信を、まあ、ちょっと二重の説明になっちゃったら申し訳ないんだけど、朝の配信やってて、で、その配信、朝かける要っていうんだけど、そのボツネタみたいのが私いっぱいあるんだよね。とか、今この右下、こっちか。こっち側に出てるこれですね。これ。これ、最初その朝かける要ってもうその名前もまあまあネーミングセンスだと思うんだけど、こっちのひどいネーミングセンスの方でやろうとしてたっていうね。ほんと、恥ずかしいわ。中二病、中二病はないか。ただ、私のガチの黒歴史は、中学校の卒業アルバムにメガネで写ってる。で、私は、目はめっちゃいいの。ただ、なぜかメガネに憧れてた。結果、中学校の卒業アルバムには私はメガネで写ってる。保存しないで。ボツネタでね、全力でこうサムネを作ってみたの。で最近このね、パズルっていう感じ、パズルのやつハマってて、これすごい、使いづらいっちゃ使いづらいけど、面白いんで、ぜひ、ね。いやー、ほんと、結構アホなこと考えてるよね。それをね、こうやって垂れ流して、配信していこうかなっていう、趣旨ですね。なので、毎週土曜日はこんな感じでやって、日曜日はやるかどうか、ちょっとわかんないなっていう感じです。パズルはセンスもある。やったぜ。まあ、もともとある、あれなんだけどね。スクショしました。なんだろう、消しとこう。ほい。なんか18の予感。なんでそんなしないやろ。朝から私が喋るだけだで。はい。ねいやちなみに私、朝かなで時間が余ったら名言を紹介するみたいな書いてありますね。恥ずかしいね。紹介してどうすんだまあその名言とかね、私結構見るの好きで、その誰が言った言葉みたいなね。うん。そういうのから、まあ、学べるかはわかんないけど、結構なんか私の中でいろいろ刺さったりとか、そういうの見て、自分自身、いろいろ考えたりしちゃうから、うん。結構いろいろ見るの好きなんだよね。自作名言はやばいな。それ言い出したらダメじゃないか。何の話だやばい、6時になってしまった。終わらねば。なんかもう6時になったら終わるっていうもう、もうなんか焦り出すんだよね5時55分ぐらいから私ちょっとずつ焦り出すんだよ、いつも。やばい、そろそろ終わりだ、みたいな変な癖がついてるんだよね。配信してどうするって言われたら。配信私なんて言った今。なんて言ったっけごめん。まあ、配信してどうするみたいなね。なんだろう、それを、こう、配信に載せてどうすんだみたいな。配信はやるんだけど、その配信に載せてどうするんだみたいな話でいいのかなうん。ね。で、まあ、そういうのもただ、いろいろと考えたことはあって、で、私自身がいろいろ、まあ、思いつきがほとんどなんだけど、まあ、そういうのもね、供養したいなっていうのがあったので、まあ、こうやってね、せっかくなんで土曜日にやってみようかなっていう感じです。はい。ということで、やばい、6時過ぎた。自分の命を守れない人間に他人の命を守る資格はない。バイ私。
めっちゃかっこいいやん。名言。名言な。まあいろいろあるけど。うん。はい。大体私スポーツ選手が多いんだけどね。はい。じゃあね、6時になったので、今日は終わりたいなと思います。いや、1時間ね、長々と見ていただき、本当にありがとうございます。いやー、なんだろう。久しぶりにこう雑談で1時間ぐらい話してると思うんだけど、なんだろう、難しくはない。なんだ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 ろうなんだろうなんだろう。まあ、今日はね、ひたすら黒歴史も恥ずかしさを捨て、いろいろやってるからね、あれなんだけど。で、まあ、来週もね、突発的にやるかなと思いますので、よかったら、まあ、見に来てみてください。それと、平日のね、朝5時半から6時まで朝かける要の方もよろしくお願いいたします。では、皆さん、今日はお休みの人が多いかな？私はお仕事なので、ちょっと休んでから行ってきます。ということで皆さんお疲れ様でした。ありがとうございました。いってらっしゃい。